はい、どうも、ベーレースパーサカやっていきたいと思います。はい、ハンツアップ。今出ているガチャは無課金、美課金はどうするべきなのか解説していきたいと思っております。で、ガチャの種類としましては、はしご、林場、新登場記念ガチャ、実況パワフルプロ野球コラボ、復刻ガチャ、先陣谷高校、パワーアップ記念ガチャ、先陣谷高校、パワーアップ記念、育成応援ガチャ、で、ゴールキーパー、育成応援ガチャ、こちらの5つとなっております。まあ皆さんが気になっていると言いますと、はしご、林場。こちらの新登場ガチャではないでしょうか。まずは新キャラの2人。こちらの説明からさせていただきます。まあこちらのキャラクターたちね。新、芝刈木。ね。今まではリヒター、そして、誰だ野々原。もうこの2人に、頼り切ってきた、芝刈木ですが、はしごめぐみ。新しいキャラが来てくれました。で、このキャラね、やる気ボーナスも高い。で、得意練習頻度もある。さらに、ディフェンス、スピード上限アップ。で、得意練習がディフェンス、スタミナと。ごめんなさい。ディフェンス、スピードと。かなりパワーアップしてます。リヒターから査定値的にはね、かなり上がって、さらにね、才能開花も持ってますので、まあ、先陣谷高校をやりたいならば、引いておきたいキャラクターではございます。で、その他の高校で言うと、まあ、残念ながら、指導高校では、上原くん。ね、上原くんが、芝刈り機なんですよね。まあ、高校キャラが芝刈り機ということで、まあ、ちょっと入れ替えは難しくなっているかもしれませんが、まあ、現状、上原くんって、スピード、オフェンススピードなんで、あの高校はまりづらいんですよ。あの高校はディフェンスタック、どれだけ呼べるかっていうのがかかってますので、まあ、その面ではワンチャン入れ替え可能なのかなと。そうなると、竜崎はひたすら踏まないといけないから、まあ、ちょっと立ち回りは難しくなるかもしれませんが、こちらの方が経験点はハマるかもしれません。はい、そして、林場小木と。こちらは、ランクアップ金徳。新ランクアップ金徳のダイナミックタックル、そしてブレイブタックルでディフェンス上限アップ持っているというキャラクターでございます。まあ、新ランクアップ金徳来てくれました。まあ、この金徳はディフェンス、センターバックとサイドバックのみのランクアップ金徳でございますので、次のディフェンス高校、が来るかパワーアップするまでは新キャラ来ないんじゃないのかなと思っております。それであれば、まあ、手に入れておきたい一人でございますね。まあ、残念ながら林場ははしごと違って上限アップが2個ございませんね。才能開花もございませんですが、新ランクアップ金額という形どうなんだろうな。まあ、確かに強いけど、ダイナミックタックルが次のキャラクター来たら終わりかなという感じとなっております。まあ、やる規模は高いんで、まあ、先陣谷高校では超えられることはないんだろうけども、次のディフェンス高校が来た時超えられるキャラクター。なので、まあ、どうだろうな。四半期は持つのかな。3、4ヶ月は持つ。で、あと下手したら半年ぐらい持つかなという感じのキャラクターですね。まあ、金額的にはね、二つ確定でございますので、使いやすいキャラクターです。まあ、ディフェンス上限アップと、得意練習がディフェンスっていうのも評価が高くなっております。まあ、このキャラクターたち、無課金、美課金どうするかなんですけど、このガチャはね、一応、ジャック・オ・ランタンっていうバッジ付き。まあ、ディフェンスプラス6バッジですよね。ディフェンスプラス6バッジ付きなんで、まあ、普通に、お得っちゃお得。しかも、今回から9枚目も、虹玉確定と。まあ、50連目までは SR 以上確定という形ですが、60連目からは PSR 確定。ピックアップは 20% となりますが、9枚目、10枚目合わせると、まあ1枚はね、はしご、林場確定。で、それ以外が 20% ということで、どこかで PSR のピックアップ、ね、期待値的には1枚ぐらいあるという期待値でございます。まあそうなってくると、まあこのね、ガチャいいのかなと。思ってます。いいのかなと思ってるんですけど、無課金、未課金で気をつけないといけないのは、今、先陣谷高校ができますかということが、まず一つございます。確かに、ディフェンスプラス6バッジ。今後のことも考えて、手に入れておいた方がいいかもしれません。いいかもしれませんが、今の現状ね、先陣谷高校できないのであれば、スルーして、まあ、ディフェンスプラス5バッチとかで我慢してやっていくのもありかもしれません。まあ、自分のサブアカ、無課金アカウントのように、例えば、このキャラクター引いてない。で、さらに、先陣谷高校も引いてない。まあ、カイ、そして恋沼ですよね。恋沼は最悪通常バージョンでもいいかもしれませんが、カイ君は多分欲しいと思う、これはね。で、さらに、カルロス、ね、引いてない。
まあ、この状況になると、結構絶望的なんですよね。うん。この先陣谷高校のパワープ記念ガチャが、まあ、70連で、終わりのようなガチャならば、まあ、よかった。まあ、それはよかった。でも、このガチャって100連なんですよ。実際はね。まあ、PSR の選択チケットが手に入るんで、100連引きたいガチャ。そうであれば、正直きついっす。うん。70連で、開花強化確定っていうガチャであれば、両方とも引いて先陣谷高校頑張ろうと思う節はございます。ですが、ちょっときついよね。うん。さらにカルロスもいないとなると、もう今後が厳しくなってしまう。ということで、まあ、自分のサブアカは、引きません。うん。まあ、自分のサブアカのようにカルロス持ってなくて、ここも引いてない人は、引かない方がいいと思うな。で、逆にカルロス持ってて、カイ君強化持ってて、ね、このガチャってなると、まあ、ワンチャンですけども、50連まで引いてバッチ確保して、そのうちに、林場、そして、はしご、どちらかが出れば、そこで止まるのもありだし、そこから、50連引くと、その後、PSR 確定となってますんで、もう、最後まで引いちゃうか。っていう形となります。まあ、無課金でね、この先陣谷高校、そして、レムリア水産高校、両方とも、しっかりとできる人、いないと思います。確かに自分の好きな高校でありますが、ちょっと今、辛いんですよね。うん。もし、引くとすれば、もしこれから引こうかなと思うとすれば、まあ、こっちのガチャとなるんですけど、その場合は、チケット今貯めてます。チケット貯めていて、で、そのチケット会、まあよくやってるチケット会で、ね、どちらかのキャラクターが2体出れば、もう片方のガチャ引きたいなと思ってます。まあ、例えば、はしご、林場、もうすごい奇跡で2つも引けました。それであれば、この、先陣谷高校のパワーアップ記念ガチャ引いてしまって、この二人をゲットする。ゲットできれば、なんとかサクセスできるんですよ。カルロス借りて、先陣谷高校がサクセスできます。うん。そういう状況です。まあ、はたまた下位強化引いて、こっち引く。どっちかといえばそっちの方がいいです。そっちやって、ね、バッチ手に入れておきたいので、どっちかといえばこっちの方行きたい。けども、まあ、そういう状況でなければ、今の先陣谷高校はきついと思ってます。だって、実際ね、この、近辺で出たガチャ。だから、例えば、はしご、はやしば、強化会、で、カルロス。この5体を持っていないと、サクセスができない。ね、辛いよね。さすがにそれは辛すぎると思う。で、言うてしまえば、このレイリーも欲しい。ね。レイリーか、でもレイリーだな。レイリーが欲しいという状態。あとイベって考えると、レイリーが欲しくなって、ね、最近のガチャから出たキャラしか、使えない。ってなってしまうと、うん。まあ、今回の先陣谷高校は諦めかなと自分は思ってしまいました。なので自分は引きません。ですが、まあ、どうしても先陣谷高校をやりたい方は課金して引いてみてください。無課金ではちょっと厳しいかなと思っております。まあ、自分はもう年末年始にかけます。もう最近ね、こういうガチャ形式となってますんで、絞るガチャは絞っていかないといけないと思ってますんで、自分は年末年始にかけさせていただきます。まあ、周年からの年末年始かな。その辺にかけさせていただきますので、今回はスルーとさせていただきます。はい、今回はこれで終わらせていただきます。ご視聴ありがとうございました。こちらの動画良かったなと思う方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。おつべたー。